こんにちは、つっちです。今回は、宮崎県、宮崎カントリークラブ、インコースの14番ホール、ホワイトティーからピンまで359ヤード、ミドルホール、攻略を紹介します。当ゴルフ場は、JLPGA ツアー、チャンピオンシップ、リコーカップが、2023年11月23日から11月26日まで開催されます。14番ホールのドローン&コースレイアウトをご覧ください。ティーショット、難易度の高いパー4。ティーショットは、前方のマウンドの松の木群の手前狙い。ティーグランドからは見えにくいが、右サイドの松が意外に入り込んでいるので、要注意。セカンドショット、セカンドショットも、砲台グリーンの左バンカーが深く待ち構える。グリーン、常に2パットを頭に置きながらプレーをしていきましょう。インコースの14番ホールはパー4。ホワイトティーからピンまで359ヤード。ハンディキャップは12、まっすぐなミドルホール。難易度は18ホール中4位。平均スコアは 5.57。平均パット数は 1.9。90切りの人は3オン2パットが無難。100切りの人は4オン2パットが無難です。インコースの14番ホール。パー4、ホワイトティーからピンまで359ヤード。ティーショットの攻略ポイントは、難易度の高いパー4。ティーショットは、前方のマウンドの松の木群の手前狙い。ティーグランドからは見えにくいが、右サイドの松が意外に入り込んでいるので、要注意。インコースの14番ホール、パー4、セカンドショットの攻略ポイントは、セカンドショットも、砲台グリーンの左バンカーが深く待ち構える。インコースの14番ホール、パー4、グリーン、常に2パットを頭に置きながらプレーをしていきましょう。ゴルフ場の週間天気と、今日、明日、明後日のピンポイント天気をお届けします。気温、降水量など、基本情報だけではなく、プレーに役立つオリジナル天気予報も。風の強さと湿度、気温に応じたゴルフエンジョイ指数を1時間ごとにお知らせします。ゴルフ場のピンポイント天気予報をチェックし、今すぐゴルフ場予約、コンペ予約をしましょう。次回は、インコースの15番ホールについての動画を投稿します。見逃したくない人は、チャンネル登録してお待ちください。